勉強でも成長をさ感じるコンテンツだと思うし、遠く見ちゃうといつもこう先が遠くなっちゃうからさ。終わったセナくん、みんな呼んだ方がいいよ、セナくん。まあ今日1時間よろしくお願いします。自家用ジェットっぽい教室なんですもんね。だってそれ教室キャビンアテンダントさんを目指したりとかね、そういう人のための実習室になります。ほらめちゃ飛行機ですよ。もうそんなこんなでとりあえずまず一発目の企画、仮想スタジオお便りコーナーということで、はい、たくさんの人が来ておりますが、まあ、スナ君が、はい、まあ、3人選んでもらって、3人、なるほど、スナ君選んで、うわどうしよう。一番上にあったコメントですね。スナ君勉強頑張って、料理も上手でかっこよすぎる、スナ君がずっと大好きだよ。おお。なんかさ、このコメントさ、勉強頑張っての俺最近してたけど、なにセナ君さ、うん、料理もあるの？あ、僕料理めちゃくちゃしますね。高1ですかねの時に和食、うん、のキッチンで働いてたりとか、暮らししてるんですけど、ずっと自分で作ったりとかして。さすがイケメン。はい、将来の夢が動画編集者になりたいということを親に伝えられてないです。夢を親に話すきっかけが知りたいです。やっぱ、ぶっちゃけ自分の子供がやりたいことなんて、それは親は背中押してくれると思うので、ぶっちゃけ自分の一番近い仲間っていうか、自分のことを尊重してくれる人って親だと思うんですよ。勇気出して言うっていうことがまず第一大事なのかなと思って、もしそれでも親がちょっと言い方悪いですけど頑固っていうか、親は親で方針とかあると思うんで、そういう難しいなっていうご家庭はもう動画編集者さんについてめちゃくちゃ調べ込んでまとめた資料を親に見せるとか、いうことを前もってまとめて話すとかすれば、まあ、親にプレゼンしてあげれば、あ、なるほど、お仕事もあるんだ、いいじゃんってなると思うので、動画編集者っていう仕事に関して、まずもっと自分が知っておいた方が、親も納得してくれやすいのかなと思いますね、僕は。はい。もう言うことないよって感じだけど。いや、やっぱり人を説得するためには、やっぱそれなりの根拠とか、内容とか、がやっぱりすごく重要になってくるので、きっかけっていうよりはまず自分が本当にどれだけそれにこう魅力を感じてて、可能性があるのか、親は心配するからやっぱ心配させないようなこういう仕事は例えばずっと続けていける仕事なんだとか、そういったことを伝えてあげることが大事なんじゃないかなと思うんで、まずはもっともっと仕事のこと調べた方がいいと思う。麻生にも動画編集勉強できる学科があるんですよ。あ、それこそほらてなさ、去年アートビューティーコレクション来てくれたじゃん。はい。あの時にさ、撮影チームとか編集、うん、そうだ、ガチの持ってる人たちめちゃくちゃいい。なんか取材来てんだからと思ったら学生さんっていう、あれも学生で経験して編集とかもやるんで、もしね本当はそういう興味があるなら、先生からなんかこういろいろ聞いてもらうなり、するのも一つこう親を説得する材料になるかもしれないので、ぜひそんなんでお問い合わせくれたらなって思います。マーキュリー2周年ライブまであと少し、レッスン頑張れっていうか、むしろ、今日が2周年ですね、マーキュリー。おめでとうおめでとう。それぞれみんな個性があってね、本当まあ面白いメンバーでなんかいいチームできてるなって本当思うよ。ありがとうございます。今コメントに出てきたんだけどさ、はい、俺昨日一昨日誕生日だったのよ。ほう、もちろん知ってました。本当か。悔しい。そうだよ、別に嫌味言うわけじゃないけど、他のメンバー DM くれたよ。え、ガチですか。言い訳していいですか、はい、LINE の機能になんか誕生日が近くなると出てくる機能あるじゃないですか。それ結構見るんですよ。宮見先生絶対いなかったっすもん。いやいるから。本当っすか。せやな、気づかねえんだなと思って。嘘だ俺としたことない。まあいいんだけどさ。やばい、これ露骨に麻生の仕事減るな俺。分かりやすく減るな。僕はもう本当に誕生日になった瞬間にテレパシーは送りましたよ、もちろん。そうちゃんと受け取りました、はい、ですよね。はい、受け取りましたよ。南先生ちょっと一回見ないといてもらっていいですか。はい、あ、すいません、後ろのスタッフさん、南先生の好きなものリストであって LINE で送ってもらっていいですかね。了解しました。あ、大丈夫ですよ南先生。はい、
次のコーナーにちょっと移っていきたいと思います。タイムライン読みコーナー、2月の15日ということで、2番目にコメントくれた人、15番目にコメントくれた人、17番目にコメントくれた人、足したんだ。なるほど。はい、もうまずちょっと読んでみたいと思います。こんばんはでした。おい、こんばんは。おいが、おいが。15番目の人、はい、コメントは、はい、こんばんはでした。終わったで、次がね、17番目の人は、17番目です。はあ、また来ました、笑いだって。うん、もうなんかちょっと面白いんで、次は30、15と15足して30、コメントはさすがです。何が、どれが。もうわけわからん。わけわかんない。次はね、215も行こうと思ってた。215番探してるんで、見つける間に、今ね、なんか質問で、はい、美容専門学生になりたいんですけど、大変ですかって来てる。決して大変ではないです。それよりも、どこの学校に入るかが大事だというふうに考えた方がいいと思います。麻生美容専門学校って本当には全国でも、まれに見るぐらい、結構いろんなその技術とかね、経験ができるんで、そんなのも参考にしながら、他の学校を見て、興味があれば、ぜひ福岡の麻生に来てくれたらなって思います。さあ、そろそろ見つかったんじゃないか。メッセージはテレパシー。あー、うん、ちゃんと祝ったよっていう話の。ちゃんと祝ったよって話だよ。ちゃんと祝ったのに、なんか焼きの場で南先生、瀬名が祝ってないとか言うんすもん、変なこと。まあ、この後ですね、はい、お待ちかね、コラボコーナーに移っていきたいと思います。川上ありさです。ありさちゃん、今はいくつなの？15歳です。中学3年生です。中学3年。一つ目いいですか？はい、どうぞ。夢を叶えるために頑張ってる時に、辛いことがあった時、どうやって乗り越えますか？やっぱそういうのって、続けることってすごい難しいと思うんですよ。まずやっぱ成長楽しむしかないなと思ってて、ぶっちゃけで、今の僕で言うと、ここ1ヶ月間ぐらいずっと筋トレをしてるんですよ。筋トレもきついじゃないですか。1日目2日目3日目とかじゃさすがに変化わからないと思うけど、4日目5日目1週間2週間とかしてったら、どんどんなんだろう、腹筋が割れてくるとか、なんかちょっと腕太くなってきたかもとか、鏡を見た自分の成長を確認することができるんですよ。それってなんかやっぱ楽しいじゃないですか。その成長した楽しみを得るために、もっとさらなる高みを目指して、もっと頑張ろうっていう気持ちにだんだんなってくると思うから、自然とね、もう耐えて耐えて耐えて頑張っていけば、本当に絶対結果ってちょっとずつ見えてくると思うので、その見えてくる成長結果を楽しみに頑張ってみたらいいんじゃないかと思います。ありがとうございます。辛い時にはなるべく近い目標を立てて、そこをこうクリアしていくっていうことで、そこを乗り越えていく方が非常にいいかもしれないね。遠く見ちゃうといつもこう先が遠くなっちゃうからさ、そんな風にしてやっていけたらいいかなって思います。ありがとうございます。またね。ありがとうございました。はい、さよなら。お名前は？小中のアンナです。言える範囲でいいんだけど、何県の子なのかな？岐阜県です。岐阜県、うん、せっかくなんで何か聞きたいことありますか？私、妹も受験生で、もう受験勉強を始めないといけないのに、全然始める気にならないんですけど。なるほど。どうしたら始めるようになりますか？本当に学生時代はマジ勉強でっけーだったし、下から数えた方が順位早いんじゃないかなぐらいのレベルだったんですけど、けど今勉強楽しいなって思えてるのが、インプットしたことをアウトプットする瞬間がすごい楽しいな、気持ちいいなって思えて、勉強で取り入れた知識を誰かに伝えるとか、何かの時に発揮するタイミングが楽しいなって思えるようになったんですよ。さっき多分見てたから聞いたと思うんだけど、勉強でも成長をさ感じるコンテンツだと思うし、どっかできっと学んだ知識を出す機会っていうのはあると思うし、さっき南先生も言ってたけど、結構近い目標を立てていくといいかもしれないね。ありがとうございます。近いところか近いところから慌てずやっていくことが大事だからさ、大変だなと思った時はなるべく身近な、ね、目標を立てて頑張っててください。ありがとうございました。それこそ、またみんなぜひ見に来てください。バイバイ。じゃあね、ありがとうございました。はい。